万博記念公園のみんな、元気にしているか？ダブルフェイスのリーダー、三毛島まだらだ。皆さんこんばんは。ラビッツのリーダー、真城智也です。突然のアナウンスで失礼します。実は今日は俺たちラビッツとダブルフェイスとの奇縁な合作たる新曲をなんと万博記念公園での時報チャイム放送としてお届けに来ました。パチパチパチ。こんなに広くて由緒ある場所で新曲を流せるなんて、俺たちは幸せ者だな。そうですよね。本当にありがたいです。曲を流す前に一つ園内イベントのお知らせがあります。今園内ではひまわりフェスタというイベントが開催されているぞ。フェスタの名の通り、万博記念公園が誇るひまわりの祝祭、つまりお祭りだ。ぜひ楽しんでいってくださいね。お知らせも終わったところで、それじゃあ新曲を聴いてください。ラビッツとダブルフェイスでポケットに宇宙。キラした君と青い雨を待って小さな永遠みたいな日曜の宇宙ポケットの中にたくさんしまい込んだ。そうさ今でも目を閉じればいつだ小さな永遠分けて駆け回ってたね。記憶の森に優しい虹がかかる。そうさ今でも目を閉じればいつだって変わらない笑顔が
ラビッツ、ダブルフェイスで、ポケットに宇宙でした。ご清聴ありがとうございます。ということで、チャイム放送はこれで終わりなのですが、最初にお知らせしましたひまわりフェスタが自然文化園中央のチューリップの花園にて開催中です。たくさんのひまわりが咲き誇る様子はまさに圧巻だぞ。ぜひ見ていってくれると嬉しいな。それじゃあ、俺たちはこれで失礼しますね。またお会いしましょう。バイバーイ。